皆さんこんにちは、こんばんは、クールです。今日もマリオメーカーやっていきたいと思います。よろしくお願いします。最初のコースは、ゆっくりなおさんのコースですね。弾丸砲台ジャンプチャレンジ、クリア率 3.6%、 83分の3ということで、なかなか難しいコースになっているようですね。早速挑戦してみたいと思います。一発クリアは目指してはいきますよ。目指すだけかもしれない。はい、あー来た。なるほど。うわー、そういうことに。これ多分アミーボ維持しないとダメなんでしょ。はいはい、できれば後ろの砲弾の群れに乗りたいけど、ジャンプ、あ、とりあえずここまで一旦終わりなのね。よかった。このままずっと続くのかと思っちゃった。で、あ、これパパーパー。まさかナオさんもパーパー使ってくるとは思わなかった。これは完全に予想外。ナオさんと浅川さんのコラボだな。嫌なコラボだな、これは。よし、じゃあ進んでいこう。また砲弾に乗っていけばいいんだよね。ここは飛び越えて飛び越えて飛び、ちくしょうめー。はい、これやっぱり最初の時は飛び越えていった方がいいと思うんだな。で、後ろのブロックで行きましょう。あー、なるほど。アミーボを維持しないとダメなのかな。まあ維持した方がいいには決まってるんですけど、でもそうしたらわざわざやり直し扉はつけないか。あ、でもアミーボ何個も出てくるような仕掛けになってたぞ今。ということはやっぱりここ難しいぞ。よいしょ。最近みんなのコースがすごすぎてね、自分のコースを作る気力をなくしちゃってるんですよ私。なんかどんなにあがいても勝てないなと思って、自分のコース、トラウマ界でも今ねヨッシーコースを作ろうっていうイベントがあるんですけど、うまく作れなくて今かなりへこたれています。というかもう正直アイデアが今全然思い浮かばないんですよね。ここも難しいな。最近ね皆さんすごいいいコースを作ってらっしゃるんで、負けないようにしなきゃとは思うんだけど、ああ、なんとか来れた。赤コインがある。はい、やり直し。で、何の話してましたっけ。そうだ、マリメの回のね、新企画ということで、今チーム内でねヨッシーを使ったコースを作ろうっていう企画があるんですよ。よし、登れた。お、ゴール。話してたらいつの間にかゴールしちゃった。あ、上にも行けるんだ。これどっちが正解なんでしょうね。あー、まあ上に決まってるよね。上だと1アップできますからね。というわけで、イクリナオさんのコースクリアしました。で、イベントの話ね、ヨッシーを使ったコース、例えば、ワールドとかユーのスキンでヨッシーを使ってもいいですし、あと、ワンのスキンでアミーボのヨッシーを使ったりしても、OK らしいのでね、何か、頑張って考えてみます。考えつくかな?ということで、次のコースやっていきましょう。お、これ気になる。初めての宙。最後に照れてることチューできる。ミュージック、あ、カズさんだ。カズさんのコースか。
テレテレテレサちゃんとチューができました。テレテレテレサちゃんとチューして、マリオは精神的に深いダメージを食らって小さくなってしまったようです。めでたしめでたしということで、次のコースを遊んでいきましょう。はい、ということで今日の最後のコースこちらにいたしましょう。和洋さん、限りなく 1-2 に近づけてみたということで、初代マリオの 1-2 のコースですね。あえて私今サムネは見ないようにしました。最後がどうなってるのか気になるんでね。はい、これ背景とかも合わせてあるんですかね。背景まで正直覚えてないんですけど、でよくやってたのは、まあ、このノコノコは振っといて、どこだっけ、あれどっかにコイン入ってませんでしたっけ。あれここどうやって登ってたんだっけな、忘れちゃったな。これでもいけるのか。ここからは上に登ってた記憶はあんまりないな。ここは下で、あれどこだっけコインがあるの。どっかにあったと思うんだよな。ここか、あれ違った、どこだっけな。ちょっと昔のことすぎてはっきりは覚えてないんですよね。あ、ファイヤーフラワーなんてあったっけ。これは覚えてねえな。どっかにコインがあった、あ、これか。よし、ずっと君を探していた。よし、で、この辺から、え、こんなところにチャンプあったの、それ知らなかった。で、上から行っちゃいますよ、私は。基本上から行く派です。はい。はい。上ですよね、当然上行きますよね。はい。4-1へゴー。入れなーい。入れなーい。入れなーい。あ、よかった。閉じ込められたかと思ったけど、そういうわけではなかった。助かった。で、ここはどこ？落とし穴です。やばい、ここがどこなのかわからない。はい、はい。はい、進んでいきましょう。え、これ、右行っちゃうよ？いいの？はい、はい、怖いな。あ、なるほど、今のあの通常ルートでゴールするときって地上に出るんですよね、マリオ1だとね。それを再現していたエリアだったっていうことですかね。はい、ということで限りなく 1-2 に近づけてみた和洋さんのコースクリアをさせていただきました。ありがとうございます。そして今日はちょっと短いかもしれないんですけど、この辺で終わりにします。また遊びに来てくださいね、よろしくお願いします。次はあなたのコースにくるくるくる。今日もご視聴ありがとうございました。ゆっくりと楽しんでいただけたら幸いです。もしよろしければまたゆっくりしに来てくださいね。チャンネル登録と高評価をいただけると尻尾を振って喜びます。これからも皆様に楽しんでいただけるよう、うぷ主も私たちも頑張ります。それではまたお会いしましょう。明日も楽しい一日がきっとやってくる。